5分でわかる本のまとめ。今回は脳科学者中野信子さんの本、世界で通用する人がいつもやっていることを解説していきます。最初に結論を言うとこうです。どこに行っても活躍できる人にはいくつかの共通点がある。そしてその共通点は脳科学的に見てもなるほど活躍できるわけだと納得できるものであるというもの。では一体その共通点とはどんなものなのか。というわけでこの動画では1、敵にはアドバイスを求める。2、ヤーキーズ・ドットソンの法則。3、本から学び芯を持つ、という3つをピックアップして解説していきますので、ぜひお楽しみください。1、敵にはアドバイスを求める。ここで言う敵というのは自分の成功を悪く思ったり嫌がらせをして足を引っ張ろうとしてくる人のことです。このような敵に対する効果的な対処法はその人に何かアドバイスを求めることです。例えばあなたが A さんという敵に対して、今仕事の何々がうまくいってなくて何かアドバイスしてもらえませんか、みたいな感じでアドバイスをもらいます。すると A さんの脳ではどのようなことが起こると思いますか？そもそも人間は常に自分が正しくありたいという性質があります。ですから A さんはアドバイスしたからにはアドバイスがあなたの役に立ち、仕事が成功することこそがほらやっぱり自分は正しかったんだという証明になります。となると A さんはあなたの足を引っ張るよりもあなたの仕事がうまくいくような行動を自然と取るようになります。つまり人は常に自分が正しくありたいというこの性質をうまく利用して敵を味方につけるという方法です。2、ヤーキーズ・ドットソンの法則。これは適度なストレスがあった方が自分のパフォーマンスが上がるという法則のことです。このグラフが示すようにストレスや不安が小さすぎると人は意欲が低下し、それが過剰になるとオーバーヒートしてしまいます。ストレスや不安が適度にある時が人は最も良いパフォーマンスを発揮できるということです。どのくらいのストレスや不安が適度なのかというのは個人差があるので自分で試行錯誤する必要がありますが、いずれにせよどこに行っても活躍できる人というのはこの自分に合ったストレスや不安の度合いを把握していて、それをコントロールできる人です。ストレスや不安が大きい時だけでなく小さすぎても良くないというのは興味深いです。3、本から学び自分の中に芯を持つ。人生において人との出会いはとても大事ですよね。面白い人や尊敬できる人、人生のメンターに出会えれば充実した人生になるでしょう。しかしなかなかそのような先輩に出会えない、もしくは尊敬する人はいるけど自分じゃとても釣り合わないみたいなことも多いと思います。そんな方におすすめなのが本です。本の著者というのは何かしらの実績があって人生の経験値も豊富という方ばかりです。しかも本はたくさんあって私たちはそこから一方的に選び放題です。さらには少し読んでみてイマイチだなと思えば途中でやめても構わない。人と会うのにはエネルギーとコストがかかりますが、本だとそれが比較的小さいです。図書館に行けば無料でたくさんの人生の先輩からいろんな知恵を学ぶことができます。どんな環境でも活躍できる人には本を通して人生の先輩から学び、自分が生きる目的やブレない価値観といった強い芯を持っている人が多いと言います。自分の中に強い芯を持っているからこそどこに行っても前向きに取り組めるということです。というわけで最後にまとめです。1、敵にはアドバイスを求める。敵を味方につけるには常に自分が正しくありたいという人間の性質を利用してアドバイスをもらえばいい。2、ヤーキーズ・ドットソンの法則。ストレスは小さすぎても大きすぎてもダメで、それが適度な時に人のパフォーマンスは最大になる。自分にとってちょうどいいストレス度合いを見つけていきましょう。3、本から学び芯を持つ。できれば実際に人生の師匠と呼べるような先輩に出会えればそれが一番ですが、なかなか難しいですよね。出会えたとしても自分と付き合ってくれる保証もありません。そこでいい選択肢となるのが本です。本を通して人生の先輩、成功者から学ぶことで自分の中にブレない芯を持つことが人生の充実につながるでしょう。このチャンネルで効率よく本の要点だけ学ぶのもいいですが、ぜひ実際に本を手に取ってみて自分に合う良い先生探しをしてみてください。今回の動画が何か少しでもあなたの人生の役に立てれば幸いです。このようにこのチャンネルでは本の解説と人生の役に立つ知識の紹介をしていますので、ぜひ高評価、チャンネル登録、コメントなどいただけると嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。